こんばんは、皆さん。お元気ですか？あの車は私のです。はい。あれは私の車です。とにかく、昨日私はマイルズで新しいビデオゲームを買いました。インファミス2を買いました。とにかく、私は今日は兄と一緒にウォールマートに行きました。ウォールマートで私は新しいシャツを買いました。実は私は今、白いシャツを着ている。ほら、新しい白いを買いました。とにかく私は今、イートロックのうちの外で座っている日本語を勉強してて、ほら、これは私の好きな日本語の本です。Ultimate Japanese という本です。とにかく私は景色を見てて、今日は天気が気持ちいいですね。とても気持ちいいですね。とにかく今は終わりだ。皆さん見ているありがとうございます。じゃあ、またね。